春の選抜2024出場校完全予想一発しゃーす。フェードロー野球チャンネル。舐めてんのかおい。なんだおい。全く違和感ないですよ。なんか球児いるだろこういう。なんかこのやれ人的だの、レドラフトだの、はい、なんか言っとるけど原点忘れとんじゃないか。あ？忘れてないですよ。っていうくだりをやろうと思ったら原曲帽子取るんじゃないか。何やと思われね、はい、高校野球界でございます、はい、結構久々かもしれんね。そうだね、はい。3月18日に開幕します、うん、第96回選抜高校野球大会、去年は36校ね、記念大会でしたので、うん、ちょっと多かったんですけども、今年は32校、うん、出場しまして、1月26日に出場校発表、うん、来週かな。そうだね、ちょうどね、これを待ってました。いや待ってた、うん、3月8日に抽選会、うん、という風になってますね、うん、去年はね、僕がね、予想しまして、はいはい、36分の32校でした。あ、21世紀枠はね、やっぱり難しいからね。そう、3分の2外して、うん、あと横浜と高田商業を外してしまいました、ね、ああなるほどね。めっちゃ難しかったとこで、まあそうだね、そうだね、これ見てんだよ。いや、そんなことない、これは毎日新聞関係者か、これは。春は春は毎日です。見てます。そして出場校の地区ごとの内訳なんですけども、うん、北海道が1校、東北が3校、うん、関東東京が6校、うん、東海が3校、北信越が2校、うん、近畿6校、うん、中国2校、四国2校、九州が4校と、うん、でなっております。で、21世紀枠が2つ、うん、明治神宮枠は1つと、うん、ちょっと変わってないかと。変わったよね、いう点あるよね、うんうん。1つ目、21世紀枠が3校から2校になってます。はいはいはい。我々の、母校福山静止館高校と熊谷高校はさらに、ハードルが上がりました。上がりました、甲子園に、はい。そして中四国の比較枠がね、そうね、あったんだけども、それがなくなって、うん、東北と東海がね、1枠です、うんうん。これは何なんだと。まあ少なかったからね。そうだね、確かにね、今までは2校とはちょっとね、まああと最近の東北のバーンとこの勢いあるっていうのは ね、うん、後押ししたかもしれないね、うん。そして最後に関東と東京っていうのは、関東が4校、うん、東京が1校、うん、選んだ後に比較してもう1校決めて計6校なというルールになってます、ね、うんうん、はいはいはい。はい、じゃあ早速行きましょうか。行きましょう。たくさんいますんでね、はい。まあ、まず分かりやすいとこから行っていこうかな。あ、そうかね。北海道、うん、こちらはね、見事北海道大会制しました。北海高校、まあまあ間違いないね。強いね。あ、強い強い。やっぱり名門よ。すごいね、うん、毎年強いよ、うん。でプロも出すしさ、うん、いい大学も輩出するしさ、さすがの名門ですね。そして、次がちょっと飛びまして中国地方、うんうん、これ2校ですね、はいはいはい。こちら分かりやすい、優勝しました、うん、広陵高校、うん。そして準優勝だった岡山の創志学園、はいはい。どちらもね、県大会1位で突破してきてますんで、ああもう問題ないですね。文句なしこちゃん、あ、これやっぱ中国四国の比較枠が、ね、なくなったのがやっぱ分かりやすいね、こっちの方はね。分かりやすい、非常にね、本当そうだ、うん。そして四国、はい、こちらも分かりやすい、うん、優勝が高知高校、うん、高知1位、うん、そして準優勝が阿南光、うん、徳島の3位、うん、下克上、下克上だね、これはお見事だね、うん、お見事、うん。そして最後九州、はい、優勝が熊本国府、うん、準優勝が明豊、うん、そして神村学園と東海大福岡がベスト方針ですと、うんうん。まあこれは分かりやすく、分かりやすいね、4枠だからね、4枠かな。まあしかも全チームあれじゃ1位通過の県ね、うん。ちょっと最後の総括でも言うけど、うん、今年はあの県1位で上がったところはきっちり勝ち、うんうん、残ってる印象はあるんだよ、ね、素晴らしい、うん、素晴らしい。はい、じゃあこっからがね、ちょっとあの揉めるというかね、いろいろとあの難しいところではあるんですけど、まあまあ、まあまあ、もう今年からね、やっぱり大方の、予想に反するのは少なくなると思いますよ。いろいろあったからな、いろいろあったからね、去年とかもな、うん、そうね、あったから、うん。じゃあ東北からいきましょうか、はいはい。東北3校でございます、うん、優勝は青森山田、うん、決勝での人だったかな、あ、そうね。そして負けるかと八戸学院高専、うん、まあ、2校決まり、これは2校決まりね。じゃあ3つ目どうなるのか、はいはいはい。まあね、準決勝行ったところの2校どちらかなっていう話なんですけども、うん、そうね、学校法人石川、福島3位、うん、そして一関学院岩手1位と、そうなんだよな、この2つになりまして、はい。準決勝結果どうだったか、うん、学校法人石川に関しては八戸学院0対1で敗れました、うん。一関学院は青森山田に0対4で敗れました、うん、はい。あれ、これじゃあ0対4か、じゃあ学校法人石川の方が0対1でいい試合したか、簡単じゃないの、うん、と思うんですけど、はいはい、実は、うん、ちょっと入り組んでまして、うん、学校人石川は八戸学院荒井大選手に1安打10奪三振、うん、で敗れました、うん。で一関学院は青森山田の関君に2安打12奪三振で敗れました、うん。しかもどちらもね、抑えられてはいるんです、ね、なるほどね、まあ、難しいんですけど、うん、
学校人石川はね、7回まで0対0で八戸学院ってすごくいい試合をしてましたので、うん、まあ学校人石川かなと。あ、まあね、しかも途中まで宮城1位の清和学園と秋田1位の金足農業を倒してるんですよ、うんうんうん、なので福島3位でね、岩手1位も優先される気もするんだけど、ね、東北大会見てるとやっぱり学校法人石川かなと僕も思いましたね。ややこしいんだよな石川なのに福島そうだね、うん、まあ、この3校は、うん、まあ当たるんじゃないかなと思いますね、うん、はい、じゃあ関東東京行く。あ、これはね難しいんだよね、近畿について。これ難しいんだよな、うん、6校、はい、まず関東大会の4校いきましょう、はい、優勝は作新、うん、準優勝が山梨学院、うん、そして県大高崎上層と続きました、うん、素晴らしい。これはもう決まりね。ちなみに ね我々夏終わってすぐ優勝予想しました、はいはい、私県大高崎、カエルさん上層、いや、やっぱりねこれはいいチームだよ、一足。ああ、よかったよかったでございます、ね、はい、このベスト4は全て県予選1位。そうだね、本当はね、これ素晴らしいです、うん、で先に東京行きましょう、はいはい、東京はね関東一高が松岡高校に4対1で勝って、はい、優勝と、はいはいはい、でこの作新、山梨学院、県大高崎、上層、関東一っていうのはまあ、あ、そうだね、決まりだろうと、うん、じゃああと1校なのよ。そうだね、どうなのと、うん、東京に関しては創価がね、そうだね、最初になってきますけど、もちろんで関東大会見ますと、うん、帝京第三、原崎徳原、うん、中央学院、うん、東光学院となります、うん、でちょっとね差を見ていきたいんですけど、はいはいはい、うん、帝京第三に関してはね、昨シーンに2対7でね、うん、しっかり、ちょっとね、やられてしまったという印象があります、うん、ね、で花咲徳栄もね、上層に5対10と、うん、まあ、結構打ってはいるんだけど ね、まあ、ちょっとあんまり印象的にはと、まあそうね、失格みたいだけどな、あ、できない、俺らなんか力にならないまあ、ここ勝っとけばっていうとこだったね。ああ、ここ勝っとけばだった ね、それ中央学院、はい、まあ、県大高崎に3対4あ、接戦、大接戦、うん、それ東光学園、うん、山梨学院に2対4、うんうん、接戦ね、これこの2校かな、な、この2校になるよな、関東大会で戦い見るとね、あ、中央学院が、うん、敗れました、県大高崎、こちらは山梨学院に2対3で敗れました、うん、これもね、いい試合なのよ、うん、まあ、その辺をね、加味してね、うん、難しいんですけど、はい、どこ、うんうん、山梨、準優勝した山梨学園と直接対決して接戦だった、うんうん、なるほどね、っていうところと、まあ、これはあるかないかわからないんですけど、うん、去年、うん、横浜高校、はいはいはい、なんで選ばなかったんだと、はいはいはい、いろいろちょっと、なるほどなるほど、神奈川に勝ちじゃないかわからないけどまあそういうのはある、若干あ る、ね、あるかもしれんから、ね、今年は神奈川に譲ってよと、うん、神奈川1位ですしね、東京学園もね、まあ、中央学院も千葉1位ではあるんだけど、そうだね、難しいんだけど、中央学院としては久々に行きたいなっていうね、そうだな、あるだろうけどね、ただ東郷もね、いい選手、あー、森くんとかいるからね、森くん見る、石塚くんはちょっと難しいかもしれんけど、うん、森くん、いやー、で、出たいね、これは東郷学園もね、とさせていただくから、ね、はいはい、まあ、そうかもね、しっかり準優勝したんだけども、う、ね、うん、東郷学園、久々に関東にちょっと1枠譲ってくれよと、そうだね、うん、そして次まして北信越、はい、優勝は星稜、うん、これ明治神宮を取りました、そうだね、そして準優勝が鶴、うん、崖飛高校で、いや、切るとこ違うんですよ、だから福井の3位からの、いや、本当に、ね、下克上ですよ、福井3位からの下克上か知りませんけど切るとこは違うんですよそしてベスト4、はい、北陸高校ね、うん、北陸高校も強いね、ね、福井1位、そして日本航空石川、うん、そして石川の2位かな、うん、まあ、この2つからどちらかと、うん、はいはい、いうところで、うん、北陸はね、星稜1対6で敗れました、うん、日本航空石川、鶴がけひみ3対4もう出てくんな、鶴がけひみやぶれだとこの人が変な読み方するからとんでもないこと言うんじゃないよまた見たいだろ、細胞子があれはやっぱり見たいね、見たいだろ、まあまあまあ、3対4で大接戦だった日本国石川なのかなと思うね、うん、まあそうね、結果石川と福井がめちゃめちゃ強かったっていう、そうだね、うん、本当はね、まあ、石川ちょっと今大変な状況かもしれないですけどね、いや、そうだね、なんとかね、準備していろいろ練習場所移ったりね、うん、対応してるみたいだけど、うん、応援したいよね、そうだね、本当にね、うん、で続きまして東海、はいはいはい、で3校ですね、うん、豊川高校、はい、準優勝が愛工大名電、うん、愛知のワンツー決戦だったとね、まあ、この2校は決まりだろうと、決まりだね、うん、だ去年までだと2校ですから、ね、これ多分どっちか外れたんだよ愛知は ね、 そうだね、どっちかっていうか、まあ、愛工大名電か、暴動切るだろ、いや、そうだ、だからやっぱりサーワークで良かったんですよ、まあ、名電高田さんやばいよ、乗り込む鬼になるよ、マジで。ではベスト4行きましたのは、はい、宇治山田高校、うん、
ございまして、うん、藤枝明誠、うん、静岡かな、はい、となっておりまして、こちらどちらもね三重と静岡の1位突破、うん、同士なんですけども、うん、宇治山田商業が、うん、豊川に5対6、うん、で明誠が名電に、うん、6対10と、うん、いうのでやっぱりね王者に接戦した、うん、宇治山田商業、あーなるほど、かなと僕は思うんですけど、はい、あら、なんや、なんか言いたいことあんの、それまでの過程ってこと、いや県岐阜のピッチャーもいいですし愛工大のピッチャーもいい中で3点6点取ったっていう打撃力ね、まず、うん、とやっぱり静岡にも柏ありますから、これは東海地区のね、こうやれば当時の選手からしたら意味ないんですけどね、そうだねまあちょっと静岡もあるかなと思ってますね、まあ、そういう意味であるな、いやでもまあ豊川に5対6の宇治山田の方がやっぱりよくは見えるよね、よくは見えるね、そうそうそう、しかも三重1位ですし、そうだね、うん、まあこれ迷うよ、ほんとどっちが来てもおかしくないかなと、むずいな、もしほんとそういうのがあるんだったら、うん、宇治山田賞からしたらふざけるなってもしも来てくれみたいな、いやほんとね、チャンネルとしては宇治山田、そうだね、うん、かな、そうそう、ね、藤枝もだからいい試合してるって言わてるんだよ、そうなんだよね、そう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 、続きましてこれじゃあ大物残ってたな、まだ、あーこれね、近畿、これはもうやっぱ門田さんは近畿担当ですから、あーこれはもう口出しません、桃黒、あ6個はい発表いたします、はい、これまあベスト4はね、うん、決まりますよ、はい、東院、うん、そして京都外大西、うん、そして京都国際、うん、配球高校、ね、和歌山1位よ、出てきましたね、ね、素晴らしい、うん、これは実はね、決まりでございます、はい、そう、まあそうだね、はい、うん、あと2つ、はい、ここが難しい、うん、報徳学園、うん、近江、うん、須磨翔風、うん、履正社、うん、ここも強いじゃない、強い、本当はねやっぱりこれがきついんだな、近畿は、近畿難しいな、明治神宮優勝してくれってね、毎年思ってるでしょうね、本当だね、じゃあ一つ一つ見ていこうかな、はい、報徳学園、うん、兵庫の1位で優勝しました大阪桐蔭に3対4、うん、まあこれ二重丸かな、うんうんうん、と思いますね、そうね、そして近江、うん、滋賀の1位、うん、京都国際に0対1、うん、素晴らしい接戦でございました、うん、そうだね、そして須磨翔風、うん、兵庫の2位、うん、こちらが耐久高校に1対4で敗れたと、はいはいはい、ね、そして最後履正社、うん、大阪の2位京都外大西に7対10、うん、ちょっと違うんだよ毛色が本当はね、明らかに打ち合いになってる、ね、確かにね、どう評価するかっていうね、で報徳はちょっと抜けます、まあ報徳はね大阪桐蔭4対3でしょ、うん、そうだね、そしてねこれはごめんなさい、ガイダさんが大みっこっていうのももちろん分かってる、そう、もうそういったところはね部屋に見るよ俺、まあまあそれは関係ないですからね、うん、ということで近畿最後の6枠目阿部高校、イエーイってやっぱりな、もんちゃんが大切に振ったときはそうなるんです、いやそうなのよ、大仁か履正社で非常に迷うところなんですけど、ね、まあ、収まりじゃないけどね、うんうん、近江が入ると、うん、京都大阪兵庫和歌山滋賀、うん、で奈良だけはちょっと出れないんだけど、うんうん、それで5県埋まるのよ、なるほどね、きっちり、うん、難しいな、ね、難しいね、これはどう判断するのか、あー本当はね、まあ、須磨翔風も1回戦で智弁学園は倒したんですけど ね、奈良1位のいい試合いいやったんだよな、そうね、収まり的にはやっぱ近江有利は有利かなと見えるね、サッカーでもな盛り上がったし、ね、あーそうだね、準優勝でね、ちょっとここは皆さん意見が割れるかもしれないですけど、そうね、ぜひコメントいただければと思います、うん、はい、最後にこれもやっとこうか、うん、ああそうね、21センチリーバーもうそろそろ当ててください、これ、いや俺とお年とかもやってるよね、うん、昔よりでも候補はね減った気がする、この直前の9個で9個ね、地区ごとに1個なね、地区ごとに1個になったからこれは当たんじゃないの、セチュリー21、9分の2ですよ、これじゃあいっちゃうよ俺、はいはい、強さじゃないんで、いや実は去年の動画見直したら、うん、去年もう地区大会ベストランとか行った決まりやって言ったけど、うんうんうん、違う、まず 1個目いくよ、はい、北海道別海高校ね、あーね、4強北海道、うん、でなんか今大会で初めて学校として勝って、うんうん、そっからあれあれよとここまで来た、うん、素晴らしい、だとその乳業とかが、あーね、生乳が1位、生乳がなんか ねもう北海道、北海道ね、そもそも1個しか出てないからね、やっぱりこういう対象になった時に選ばれやすいのあるのか、あ、それもあるけどね、もう別海高校ちょっと見たいなと思います、うん、ビニールハウスで練習してるみたいですね、あそうだね、あなんかいろいろ紹介してくれてたの、そうだね、そうそうそう、もう一個、はい、これ悩んだんだけど、うん、僕はね、うん、四国、うん、愛媛の大津高校、おとさせていただきました、
非常に迷ったよ。愛媛県の八強でございます。はい、ボランティアとかね、なあまあね、そういうところしっかりいろいろ調べさせていただいて、はいはい、海岸の掃除をしてる。ああ、これね大事ですよ。あとね、あのおばあちゃんのお墓があるんです。ああ、門田さんね、はい、ああだからこれを大津って読めたんですね。そうです、調べなくても分かります読めないですよ普通は。お墓参りよく行ってるんです。なるほど、どうぞ。ああそう、まあ、他にも難しいんだけど、ね、僕はちょっとこの2個かな、うん、なんかドドドンっていくよりなんかちょっとずらしてないけど、なるほど、当たる気がします。ああ、うん、ちょっとじゃあここは僕も予想してもらって、うん、21世紀枠、うん、まあ、一つはね、やっぱり田辺高校はね近畿ですけども、まあねその田辺ではないんですけどまあこれ県準優勝して、あの近畿大会も出ましたよ。そうだね、うん、で今日まあ、県予選では市立和歌山と智弁和歌山を撃破で、うん、近畿大会では京都国際に3対2で惜敗してるっていうね、うん、やっぱりこれやったら21世紀枠だったら選ばれてもいいんじゃないかなっていうね。実績で言うとね、そう、田辺はちょっと俺行くんじゃないかなと思ってですね、うんうんうん、でもう一個は富山北部高校。あー、なるほどね。これはね、まあ、県準優勝ですよ、北信越大会でも東京都市大塩尻、うんうん、高校に7対10で、まあ、ちょっと乱打戦で敗れたんですけど、まあ、ちょっとね、石川の隣の富山っていうね、ちょっと大変な時期ではあるんで、うん、やっぱりこういう出場校出れるなら、うん、出してね、ちょっとでも、ね、被災地の方にね、うん、選考はねあるんじゃないかな、うん、ありそう、あるね、実際2012年大震災、ね、大震災の次の年はあの宮城から選ばれてるんですよ、うん、1個21世紀枠で、うん、だから今回もこの1個は選ばれてるかな、まあね、あるね、いう予想ですね。はい、ということで、来週決まります選抜の出場校を予想させていただきました。はい、皆様からのコメント、いいね、チャンネル登録お待ちしております。はい、また明日しましょう。ありがとうございました。抽選会は生配信とかやります？あー、いいね、やりましょう。あー、栄冠はフェドローに輝く、語呂ある、チャンネル登録お願いします。